どうも、まりちゃん&ひよちゃんです。今日は、ひよちゃんが牛丼を食べる動画を配信するのぜ。それじゃあひよちゃん、よろしく頼むのぜ。へへ、これはバズるに違いないのぜ。よし、終了なのぜ。あとは、少し編集してアップだな。ひよちゃんはお疲れ様なのぜ、デザートでも食べるか？よし、それじゃあ準備してくるのぜ。ひよちゃん戻ったのぜー。って、あれ？ま、前にも同じようなことがあったな。まあ、ひよちゃんのことだし。そのうち帰ってくるか。ふんふん。我が学園の生徒たちは頑張ってるわね。来年あたり、野球部は甲子園目指せるんじゃないかしら？そうしたらたくさん出資者が。ぐへへ。いけないいけない。我が学園のモットーは、生徒たちの健全な心を育てる。よね。はい、誰かしら？母さん。じゃなくて理事長。ですね。なんだか古いご友人という方が来られてるんですが。あら、誰かしら？まあ、構わないわ。今は時間もあるし、通してちょうだい。はい、わかりました。どちら様で？あら、久しぶりすぎて、顔忘れちゃったのかしら？まさか。もう、突然帰ってくるなんて、驚いたわよ。ごめんごめん、山ごもりしてたし、携帯なんて使えない生活してたからさ。それで、どうしたの？いきなり訪ねてくるぐらいだし。何かあったんでしょ？いろいろあるんだけど、まずはこれかな。こいつを封印してほしいんだ。またあんたは妙なもの。かなり弱ってるはずだから。なんとか頼むよ。はぁ、わかったわ。しょうがないわねー。ありがとう、ゆかりん大好き。その呼び方はやめなさい、やめなさい、やめなさい。ふう、ひとまず大丈夫かしら。ありがとう、助かったよゆかり。こんなの頼める人他にいないからね。まったく、どこでこんな代物見つけてきたのよ。いや、ちょっと。狩猟でお世話になってる人からのお願いでね。狩猟？霊夢ちゃんから話は聞いたけど。あなた、体は大丈夫なの？うん。まあ、ぼちぼちね、そこの箱のものとぶつかり合ったからかな。今はおとなしいもんだよ。そう？ならいいけど。そうだ、聞いてゆかり、私見たの。この街に、恐ろしい怪異が潜んでいる。それ、本当なの？ええ、強い力を持ったやつよ。あなたがそこまで言うなんてね。その話、詳しく聞かせてちょうだい。わかったわ。この町に戻った時の話なんだけど。
懐かしいわね。住宅街はあんまり変わってないかしら。私の中にいるあいつはこの箱の件以降。おとなしいわね。休んでいるのか。うっふ、今なら霊夢ちゃんに会いに行けるかな。そのためにはまず、この箱をゆかりにお願いしないとね。今日は平日だったわよね。多分学校にいる。かな、この生活をするようになってから。なんか曜日感覚がなくなっちゃってるわ。なに?この強力な気配は。なんか可愛いわね。でも何かしらこの生物？どうしたのかな？この凄まじい容器。ただものじゃないわ、いつの間に。こんなのが、この町に住み着いてたの。あの子たちのためにも、なんとかしてあげないと。やる気みたいね。そう簡単にやられないわよ。やはり強い。こうなったら。でやあ。今のうちに逃げ。戦略的撤退よ。まずは、あいつの情報集めよ。敵を知り、己を知れば。百戦危うからずって、昔の有名な人も言ってたしね。まあ、いまいち私自身が、今の私を把握できてないんだけどね。それにしてもあいつ、なんで公園なんかに。まさか、子供を狙おうとしてるんじゃ。あはは、マジかよ。本当だって、上 X 下 BLYRA って押したらボイスが流れたんだよ。そしたらブロ。おい、あそこにいるの？まずい、子供たちが危ないわ。間に合って、助けて、見せる。ヒヨさんじゃん。あれ、今何か通った？気のせいじゃないか？そっか、ヒヨさん、この前はありがとうな。いたた。なんだか仲良さげね。まさか、あの子を継続にでもして、従えてるとか。なんて、恐ろしい妖怪なのかしら。今手を出すのは危ないわね。継続とされている子を盾に取るかもしれないし、悔しいけれど、少し様子を見ましょう。しばらく奴を尾行して分かったことは、公園の子供たち、商店街の人たち、住宅のペットまでも、奴に友好的だったわ。もしかして、この町全体がすでに奴に乗っ取られて、あいつの眷属として刺激されてるとでも言うの？想像以上に、恐ろしい奴なようね。とりあえず、ゆかりのところに向かう理由がもう一つ増えたわね。あいつのことを伝えなきゃ。何か知ってるかもしれないし。というわけなの。ゆかり、奴について何か知らない？いや、あのね。そいつは多分。ゆかり、知ってるの。やっぱりね。あなたほどの人物なら情報を掴んでると思ってたわ。それで、奴は何者なの？そうね。詳しくは知らないけど、ヒヨウ様って怪異だそうで。この気配は、まさか。こんなところまで、ゆかり、ここは私に任せてあなたは逃げて。待って。私の親友に、
手を出させるもんですか。あ、あんた。って違う違う、換気は待ってる場合じゃないわ。話を、聞きなさい。あ、強すぎた。ごめんなさいね。どういうことか、説明をお願いしてもいいかしら。そうね。この子はひよちゃんって言って、マリサちゃんのところで飼ってるペットなのよ。へ。ペット？細かい経緯は割愛するけど、とってもいい子なのは間違いないらしいわ。え、マジで？聞いた話によると、霊夢ちゃんたちの危機を何度か救ってるみたいね。ほんとなの？ひよちゃん、さん、町の人たちを、従えてたのは、この子が好かれてるだけよ。オーフ。勝手に目の敵にして。なんて恥ずかしい。それどころか娘の恩人。恩取りだったとは。ひよちゃんさん。娘が世話になってるみたいね。いろいろ疑ってごめんなさいね。そしてありがとう。あれ？いい子ならなんで。私は最初会った時襲われたのかしら？何を言ってるのかわからないわ。いや、あんた。気づかないの？どういう意味？あんた、この子と出会った時、あの箱持ってたでしょ？ひよちゃんは危ないものを町に持ち込んだと判断して、あなたを止めようとしたんじゃないかしら？確かに、自分の周りの人間を守ろうと、なんていい子なの。これからも、娘と娘の友人たちをよろしく頼むわね。あなた、霊夢ちゃんたちには会わないの？正直迷ってる。私の中にいるあいつ。こいつはくすぶった火種のような感じでね。今は落ち着いてるようなんだけど、何が原因でまた燃え上がるのかはわからない。確かにね。ただ弱っているだけなら封印できるか試したいけれど、その行動が裏目に出る危険もあるわね。だから迷ってる。あの子に会いたいけど、それが、取り返しのつかない過ちになってしまったら、そう考えると怖くてね。会いたい気持ちも会いたくない気持ちも、どっちも親心ね。何かあったら私に相談しなさい。その時は頼むわ。さっきの言葉嬉しかったからね、特別に格安で受け負ってあげるわ。さっきの言葉？私の親友に。ってやつよ。あれは言葉のあやで。ふ。にやついてんじゃないわよ。